はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。今日は2月9日火曜日、時刻の方は16時1分から2分になりました。見える？てれてて、もうこっちだな。もうぐえー、もうピヨピヨで2回撮ってしばらくやってから、また NG で、これ3回目で1時間かかってるよ、これ。もう1時間が無駄になってる、この前に2本。悲しくなっちゃう、ほんとね。もうお湯沸かしていい？よいしょ。で、お湯沸かすとさ、ボコボコうるせえってコメント来るから、だから寒いからなんか飲みながらやりたいんだけど、我慢して撮ってるけど、もうそれでも終わらないからね、もう我慢できない、おじいはね。もう風邪ひいてるからさ。ね、はい、そんなわけで楽天アルミット6も絡む内容で、2回戦目の戦略、ね、視聴者様の疑問シリーズということで、ね、もう3回目だとなんかもう本当おかしな感じ、ね。はい、今回はね、このリオさんからの質問になります。この方は1週間前にね、これここにコメントがあります。これはアンリミット6、こっちはそうでないもの、ね、月額全員対象になるのは初めての契約限定でしょうということで、これは今のプランに対して、でこれは0から3ギガ、2回戦目以降は980円、これアンリミット6に対して、同じことが書いてある。アンリミット6、出戻りでも1回戦みたいでしょう、ね。そうです、出戻りでも1回戦目だったら、1ギガまで0円になります。で、これね、初めての契約限定、これ1年間無料のやつね。出戻りでも1回戦目になるみたいですね。出戻りでも生きてる1回戦目にはなるけども、無料にはならないですね。1類にはなりません。初めての契約なんで、この初めてには該当し、出戻りは初めてじゃないです。出戻りで、生きてる回線の1回戦目にはあなったとしても、初めての契約ではありません、出戻りはね。それで、これね、2つ目ね、いつも詳しくありがとうございます。今サブでミニを1年使っています。で、1年無料で使ってます。でメインも楽天モバイルに変更を考えていますが、2回戦目にナンバーポータビリティした場合で、製品のギャラクシーを回してて買う場合、初めてではないので初回の5000ポイントは適用されないことは理解できますが、2万ポイントはバックされるのでしょうかということで、でおじいは特にトラップはないみたいだから大丈夫でしょうってね、答えたんだけどね。でありがとうって来たけども、まあ一応念のために皆さんの意見も来たので、その回答から一回抹消しております。今回は手堅く、ね、太鼓判の動画になります。であともう一つね、2時間前、いつも楽しく拝見しておりますね。そう、ありがとうね、いつも見てくれてるね。でね、おじいのところのチャンネルね、いつも見てくれる方はいつも見てるよっていうのはね、書かないっていうのがね、いつも見てる方のキーワードになってるんでね、もう次からこれ書かないで、ね、これね、これね、いつも見てる人はこのコメントがね通るんで、いつも見てる人って分かるんだけど、いつも見てない人の新規の書き込みだと引っかかるんで、それ引っかかった方がいつも見てるよっていうと、その内容を見るとね、大体わかるんだけど、おじいがこの動画でこうやって言ったのがこうなんだけど、こういう場合どうなんですかって書いてあると、あーってわかるんだけど、チップカップの質問してると見てねえじゃねえかってなるんでね。なんでね、まあいろいろそういうのがあるけどね、うん、まあいつも見てくれたらね、ありがとうね。これね、多分ね、これりょうさんってね、違うカラーのこの頭の R が大文字になってる、りょう1個スペース T さんがね、過去にトラちゃんのとこのコメントとか、あともう一個あってね、2つくらいあるのかな。だいぶ昔のところのコメントもあるん で多分おそらくおじいはね、同一の方ではないかなって思ってんだよ、もう一個のアカウントの方と多分ね。まあここがね、大文字小文字で違うだけで、この並びのアカウントっていうのがね、あまりにも偶然すぎるので、多分おそらくね、トラちゃんとかモナとかで、使っていただいている方でしょう、おそらくね。それでね、まあ、いつも楽しく拝見しております。1回戦目は現在ミニで無料で使用しています、ね。で2回戦目が1時間無料なのは、アンリミット6が適用される4月からですか、今2回戦申し込むと2980円ですかということで、この1回戦目が今ミニで無料でね、1年間無料で使っているわけなん で4月に入ったら、この1回戦目が1ギガまで0円の権利を持ってるんだけども、無料の方の強い、ね、ワイルドカードで、そっちが優先されるので、
使いたい放題で無料で使ってるっていうことになります。で2回線目からは10ギガから3ギガまでは980円、最低利用料金が980円スタートなんで、2回線目は1ギガ無料になりません、4月からね。で2月3月は2980円、これで合ってますね、これで合ってます。4月からは980円、最低料金が980円、3ギガまで、でその3ギガ超えちゃったら20ギガまでが1980円で、20ギガ超えちゃったら無制限で2980円になりました。これ4月からはね。で2月3月は無制限で2980円ということになります。これね、はい、まあ、これは OK だよね。でこのところ元気なおじいがもう1回もトラップないよねということで回答してるんだけど、これ意外とね引っかかる方がいそうなんで、もう1回これね改めてちょっと動画で取り上げてみようなと思いました。今サブでミニを1年無料で使ってる、楽天モバイルに初めての申し込みをして1年無料になっている方ね。でこれで5000ポイントも対象でもらったのかな、これはね、このをもうすでに持っている方で、その方が2回戦目に今度はナンバーポータビリティでね、今使っているものでギャラクシーも合わせて買う場合、初めてではないから5000ポイントはもらえないけど2万ポイントはバックされるのかねってね、このことで、これはもう対象だよねということで、お話をしていたんだけど、もう一回ね念のために見てみましょう。この内容なんだよね。で、この誰でも5000ポイント、これ初めてのお申し込みなんで、まあ、これはもらえないのは分かるけど、こっちがもらえるよねっていうお話なんだよね。でこの条件を見ていきます。で、まずね、これだよね、ギャラクシーね。で初めての5000ポイントプラス2万で2万5000、これ どっちかね、どっちかまだ、まあ、決めてるとは思うんだけどね、どっちかが欲しいでしょこれね。それで この条件のところを見てみるとね、これまず最初に誰でも5000ポイントね、これもらえないのは分かってるんで、4月したこの5000ポイントね、この条件はこの対象者がね、これが特典はお一人様1回の、ね、のみで、楽天モバイル初めてお申し込みいただいた会社に適用となりますよっていうから、もうここで脱落してるんで、ああこれはもらえないんだなって両者はちゃんと正確にね判断をしていたということになります。で、この下にあるこれだよね、楽天アリミットプラス製品購入でポイント還元キャンペーンね、これはいけるよねっていう質問だったんだよね。でこれはね、トラップがほとんど見当たらないんで、以下1234の条件を全て満たした楽天会員の方ってなってるので、まあ、まずは楽天会員である方が条件なんだけど、すでに今ミニを持ってるのでもう楽天会員になってるわけなんで、まあ、これも満たしております。それで、楽天アリミットに新規ではなくて、ナンバーポータビリティでってことなんで、この楽天アリミットに他社からの乗り換えのお申し込みというね、この条件を2回戦目満たすことになります。ね。これはね。で、丸に、ね。その回線と同時に対象製品をいずれかを購入ってことなんだね。で、ここで今、ギャラクシーがあるんだけども、これね、ギャラクシーのトテンとか、あともう一個あるはずだよね、これね。これか、ACM だね。これを同時に、買ってねってことなんだね。だからこれが同じタイミングでなくても可能ってことなんだよ。一緒にカートに入れなくても同じ日だったら先に回線買ってから、あとからちょっとこれやっぱこれ欲しいっつって後から別に注文しても、同じタイミングでなくてもその同日の場合はキャンペーン適用になるよっていうことなんだね、結局ね。それで、この2はもうまあ、クリアできるでしょうね。で、これ回数期限ね、この楽天アリミットの回線が来たら翌月の末までに開通してくださいねっていう条件があります。まあ、これは大丈夫だよね、もうミニもやってるしね、これね、これ大丈夫だよね。それで、4番目の条件ね、これで、この4番目の条件は条件1にどちらも達成する必要がありますよということで、楽天リンクを使って10秒以上の通話、そしてメッセージを1回以上ということでね、これを満たしてくださいねっていうね、
こうやって書いて、ここでは10秒って書いてあるね。これを満たしてください。もうこれも大丈夫だよね。これはね。なので、この中で引っかかるところはトラップは特に何もありません。で、5000ポイントとかね、それの場合はあの新規のお申し込みっていうね。で、この新規というのはこの新規回線番号、新規の回線で、これは他社からのナンバーポータビリティ、こういう意味なんで。あの新規の申し込みで新規に申し込む、あのソフトバンクでもどこでもそうだよね。だ初めてのっていう意味ではない。だここにあの初めてのっていうのがないんだよね。あの楽天モバイルに初めてのっていう意味だ、ね、だ要はこれはあの回線に対するキャンペーンではなくて、その端末を買ってもらってポイントバックなんで、要は端末のお金を満額もらうわけなんだね。で値引く分というか、あのサービスも後から還元するっていうやつなんで、だからその端末に対するバックだってね、あくまでも回線に対するバックではないっていうね、だからその楽天モバイルの回線に初めてお申し込みとかそういう条件がない、結局、ね、あの回線入ってくれたら5000ポイントあげるねとか1年間無料あげるねっていうのは、それは回線に対するものなんで、その会社に対するものが初めての条件はもう初めてじゃないからもらえないっていうわけであって、その機種端末についてくるキャンペーンはお一人様1回限りで、チャンスがあるよってことなんで、これは1回戦目の条件っていうのがないんだよね。一番最初のね、初めてである条件っていうのがないんです。だから2回戦目に新規の番号で申し込んでも他社からの乗り換えであってもどうしてもいいってことだね。今回だからあのナンバーポータビリティで来るってことなんで、この条件も満たして初めてかなって見てもこれがないもんね。なので、これが OK ということになります。あくまでも端末に対するバックがあるんだよ。でギャラクシーを1回戦でもらったら、他の端末を3回戦目で同じポイントバックのやつを入ろうと思っても、そのキャンペーンはもう一人様1回限りだからバックしてくれるというのは、だから3回戦目は違う機種を選んでももらえませんよというね、そういうのもあります。で、ここにね、あとは特典適用対象外、ね、こういう方はダメですよというのがあるので、見てみるとね、当社の提供するサービスなどの料金のお支払いがお支払い期日までに行われなかった場合ね、未納未払いが発生した場合で、これなんでここに書いてあるのというと、初めての回線の、利用でなくても OK だからってことなんだね。これがね、だから2回戦目、3回戦目、4回戦目でも申し込めるからこれ書かれる。過去にっていうかね、お金払ってくれない人にはこっちもポイントやんないからねっていうね、目にはめようっていう、こういうことなんでね。で、あとは楽天アリミットから製品購入でポイント還元キャンペーンの適用回数はお嬢様1回を超える場合は対象外となりますっていうので、そのポイントバック対象の商品があるよね。ね、オッポとかあるのがね。だこの中でどれもう1回だけでしようってことなんだよ。その対象製品で、これがね。で、この対象製品ね。で、あとは、ドイツ回線または2回線目以降で別の製品購入キャンペーンに参加されたのがポイントだ。まあ、これと同じことだよね。これね、製品購入キャンペーンに参加された場合は、ポイントつけますけど、ドイツ回線というのはそのドイツ電話番号、ね、もしくは2回線目これから入る以降で別の製品キャンペーンに参加された場合はポイント、これどういうことかというと、このドイツ回線または2回線目以降、ね、要はギャラクシーで申し込むけどもオッポも対象だったよね。だドイツ回線でオッポを注文していた場合、2回線目でギャラクシーを買った場合はもうそれ使ってるからダメでしょうってことなんだね。ドイツ回線でね。で2回戦目以降でもまた別の、じゃあ2回戦目でオッポにしようね、それもダメです。これはね、そういうことです、ね、このドイツ回線の意味は回線1つに対して電話番号1個に対して、あ、じゃあこの機種とこの機種だから、ギャラクシーとオッポって2個入れた場合1個でしようってことなんだね。1個でしょ。で、別々にじゃあこの回線ではギャラクシー、じゃあもう1個回線にして、オッポってやっても、このキャンペーン自体が1回でしようっていうね、
そこに引っかかっちゃうのでダメでしょっていう、ここが書いてある、これがね。あとは以下のキャンペーンは併用不可となりますね。本キャンペーン対象製品をご購入後にね、以下の製品を購入し条件を満たした場合には以下の製品のキャンペーンのみが優先的に適用されます。また以下のキャンペーンを過去に適用されている、適用条件を満たしている場合も本キャンペーンは対象外なのでご注意くださいということで、ここの場合はものすごくこれ最初からあったって感じなんだけど、ここのところがこの併用付加キャンペーンで、ここの場合はこれ本当にこれ最初からあったのかなっていうようなこの内容がね、これがあります。でここのところを見てみると、今度はね、楽天 Wi-Fi ポケットと本キャンペーン対象製品をご購入した場合、楽天 Wi-Fi ポケット誰でも無料お試しキャンペーンが適用され、本キャンペーンは対象外となります。楽天ハンドと本キャンペーン対象製品をご購入した場合、実施中の楽天ハンド19,999ポイントプレゼントキャンペーンが適用され、本キャンペーンは対象外となります。でもなんか別のところではさ、ポイントが高い方が還元されることに変更になりましたとかね、さて書いてある。そうすると楽天ハンドが19,990ポイントに対してギャラクシーを選んだ場合は2万ポイントなんで、あれってなるよね、これね。だどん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 楽天ってさ、こういうのをがんじがらみにするほどどんどんボケスを掘ることになるんだよ、これね。で、今回はね、リオさんの場合ね、楽天ミニと本キャンペーン対象製品をご購入した場合、楽天ミニ本体価格1円キャンペーンが提供される、本キャンペーンは対象外となりますってことなんだね。で今までだったら今までのルールだと同時に一緒に買わなければ OK だったものが、今度はねこう厳しく、これいつ追記したのか元々なのか分かんないけど、でまたこれ注意事項なのに、いつもだったらこういう注意事項をちっちゃく、こういうキャンペーンでちっちゃく書くのに、今回は色まで変えて太くしてあるんだね、これね。だ普段から他のキャリアとかもこうやってやればいいんで、注意事項の方をでっかくすればいいんで、逆にね。でもう一度よく見ると、以下のキャンペーンね、この別のキャンペーンがあります。今回の機種を買うとポイントくれるよっていうキャンペーンとは別のキャンペーンだね、ここら辺はね。以下のキャンペーンは併用付加となります。でこの併用付加は一緒に買わなければいいんでしょっていうのが今までの他のやつのルールで書いてあったんだけど、本キャンペーン対象製品をご購入後にね、これだギャラクシーを買った後にポケット、ハンド、ミニを買った場合はこれが優先になりますよって書いてあるんだね。で、以下のキャンペーンを過去に適用されている条件明示されている場合もダメでしょう。だから今回リオさんの場合は過去にこの楽天ミニね、この楽天ミニの1円を適用してるよね。だから後からこのギャラクシーを買った場合はこれはここに引っかかるよね。過去に適用されている条件を満たした場合、これが楽天ミニを17,000円出して買ったんだったらいいけれども、これもし1円で買ったんだったらギャラクシーの2万円は戻ってこないということになります。で例えばね、こういうこれポケットがあって、で元気なおじいがねよく見てる夢の千春さんっていうね YouTuber さんがいらっしゃって、でこのポケットね、おじいとかね他の人みんな1円でもらってるんだけど、夢の千春さんはそのキャンペーンとかね、ものすごく深読みして、これは普通に9800円で買ってるんだよね、これね。1円キャンペーンを使わないでこれを普通に買ってるんです、これね。なのでそのキャンペーンを適用していない場合、普通に買った場合はこのキャンペーンが適用されるということになります、これはね。だこのハンドとかなんだっけ、ハンドとかこれもそうなんだよね。だハンド17,000円で買った方ね、1円の適用してない、キャンペーンを適用になってない場合は OK なんだよ、過去に注文しちゃっても。
でも1円のキャンペーンを適用されていることはダメということになりました結局ね。それで元気なおじいがね、本当もうずっと前からね、この楽天ハンドの時からずっと言ってるんだけど、もうこうなってここではないんだけど、とにかく楽天モバイルとか他のところでもそうなんだけど、こういうね契約の時に値引きされて1円で買えるものはいいんだよ。でお一人様何回制限でも契約して決済の時に1円で2回も3回も買えるんだったら、それはそういう条件で注文できるようになってるわけだから、それでいいわけなんだよ、ね、でもやっちゃいけないことっていうのは、定価を払って後からね値引きとかサービス分を返すよっていう、このやり方、これは絶対にトラップ怖いからね、やってはいけないよっていうことになります。で1年間無料キャンペーンっていうのは、一番最初の注文でフラグが立つんで、その回線のところを見るとね、マイ楽天モバイルの契約した回線のところを見ると、これ1年間無料キャンペーンでこうついてるんだよね。でもポイントバックはそこに契約のところには書いてないっていうのは、それは契約上それはね確約してませんよってことなんだよ。だからそこにフラグが立ってない。だからあなたが今後後からでもこれをやった場合は取り消しになりますよってなるから、その契約の中には記載ができない。書いちゃったらそれを守んなきゃなんないから、だからどこにも書いてないっていうのはそういうことなんです。で楽天銀行を使わないとかね、回収したしないとかね、メッセージを送ったら来ないとかね、いろんな条件があるでしょう。でそれを満たすか満たさないかは利用者さん次第なんで、だから楽天側の方は確定することができないから、規約の方には書いてないっていうことになります。で本当にね、太っ腹で上げるつもりだったら、この楽天ミニとかこのパンダみたいに値引きをしてお得を上げるわけなんです。でもハンドとかこういうやつは普通に満額お金を先に定価を取るわけ、お金を。でこっちだったら値引きで払うお金が少なくなるんだけど、このポイントバックの場合はお金は満額払って戻ってこないんだよね。お金は戻ってこない、自分の財産が目減りするね、自分のお財布の中のお金がなくなるわけです。満額消えるわけです。で後から時間差でポイントで戻ってくるだけなんです。そうでしょ。だからね、その楽天ポイントを使ってね、じゃあちょっと旅行行って一泊してこようとかしたってね、じゃあ楽天でって言ったって楽天ポイントで払えないでしょ、ね、だからね、そのお金の価値はね、そこのグループの中でしか使えない特殊な通貨なわけなんでね、なのでお金ではない、本当ね、価値としてね。なのでこれ本当ねトラップなんだけど、なんとか電気とかああいうのもみんなそうなんだけどね、そのなんだっけね、実質0円とかって言ったって財産は減ってるわけです、これがね。でこれがだからね、おじいはこれがトラップだと思うんだよ。なんか お財布の中から満額のお金だ、安くなって買ってるんじゃなくて、まるまるお金をそのまんま値引きなしで払ってるのに、これでなんか お得になったような、ジェロになったような、そんなお得になってニコニコしてるっていうね、そこがまず不思議でしょうがないっていうのと、それからその後からね、要は物質ではね、人質みたいな感じでね、お金実に取られて、で、その身代わりになったポイントすら解放されないそういうものがすごいガッチガチになってるっていうことなんで、だからねこれがね怖いところなんだよ本当に。でこっちの方はね、ちゃんといちいち追加記入とかっていうのはあるかもしれないけど、差し替えられたってわからないし気がつかないしね、怖いとこなんだよこれってね。なのでここら辺のものっていうのは、これ今までのキャンペーンルール見てみると、追加でね、なんかもうおかしくなってくるんだよね、こういうところに注文、あ、じゃあ一緒じゃなかったらいいんだよね、これを買った、これを買ってこれを買った場合、じゃあこの時にはこれを買ってないから、こっちを買ってこっちが逆だからこれはいいよねとかね、あるじゃん他のルールが。
だから面倒くさいからあのこれでこれで買った場合はあの腰の高い方が優勝だなって、こうやってどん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 刺激されるわけじゃん、こうやって。で最終的にこれにバーンってなんでこれがね、これはね、なので、リオさんの場合は、リオさんの場合はこれは今この悩みと、このギャラクシーの場合はこれアウトなんで、これね、アウトなんで、これいつからどうなのか、最初からこうなのかよくわかんないけども、これはアウトです。こんな太い字でね、こんな書いてるのを一応初めて見たけど、ただキャンペーン対象のこれを買うっていう質問の人が他にいなかったんでね、リオさんが初だったんで、だいたいWi-Fi、パンダの Wi-Fi とか、ね、ミニとかハンダとか、ね、ここら辺がほとんどの方だったんで、このギャラクシーとか、ここら辺のポイントプレゼント、ここにはもうおじいも触れてないんだよね。自分で買ってないから。ね、なので、ここのところの太い字でこんなのいつからだったのかなと思うんだけど、このキャンペーンがこれ、いつから始まったかなの、これね。これはいつからやってるの、これは。2月2日、これはいつからやってるキャンペーンなの、これ。あ、1月7日からやってんだ。もうそんなに古くからやってんだよ、これね。全然全く興味なかった。スマートフォンをお金を出して買うっていう、そういうあれがおじいの中にはないんで、スマートフォンっていうのは。まだタブレットとかだったらね、iPad とかさ、あと Android もこの間ね、ちょっとクーポンいただいて安く買ったんだけれども、そもそもね、スマートフォンを買うとかないんだよ。だから、おじいも今次欲しいのは、あれじゃん。あれ、あれ、ね、出てこない。あれ、ほら、6ギガの方の、あれ、なんで名前出てくる？シャオミ、ね、シャオミの、なんだっけな、なんとかノート 9S、ね、あれの6ギガバージョンが欲しい。で、品切れで、入荷するんだか入荷しないか分かんないけども、やっぱりね、あれが欲しいんだよ、おじいは。やっぱりおじい、カメラが重要だからね、やっぱあれが欲しい、本当ね。夢の千原さんのおやつ見てると、やっぱりもうピントとか発色とか、ああ、やっぱこれがいいなと思って、で、こう近くのもこうやって撮れるしね。普通のやつ、やっぱね、いろいろ使ってると、やっぱね、普通にこんぐらいで撮れるでしょって、もう、ピントが合わないっていう、ボケてるっていうのがどうしても気持ち悪いんで、やっぱね、マクロがないと嫌だしね。で、弓弟子みたいにね、色がおかしいとかね、ピントが合わないとか、もうタイムラインの話にならないとかね、もうああいうのはもう経験したくないんで、ね、ほんと。S3 Pro も全然充電できなくなっちゃったし、ね、ほんと。まあそんなわけでね、なので、りょうさん、おじいもね、目をしゃらないようにしてみて、この条件のところで見ると条件はクリアできるんだけども、ここのところで、ね、特定的対象外のね、ここのところ併用付加キャンペーンのところにこれに引っかかるんで、ミニ1回戦目がね、なので、これはもうダメだよっていうことで、ね、期待させていただきます、これはね。まあでも、あれだな、これ、おじいも、このスマートフォンのね、これ、魅力がこれね、わからないんだよ。この、ギャラクシーが、これ、いくらなの、これ。だってこれ、あれでしょ？りょうさん、これ、76,980円か、71,980円を払うってこと？ね、このお金を払って、でそこから2万円分戻ってきて2万円安く買うっていうことを、まあ、2万円分、まあ、お金で戻ってこないけど、でもこっちだと56,980円で、こっち51,980円じゃん、そポイントをお金に計算したとしても。そんなにお金払うの、スマートフォンに。そんな5万円とか6万円なんて、そんなに払うの、7万円って。これすごいね。だからよっぽどだからさ、稼いでて、で、まあ多分あれではね、まだ家庭を持ってスタートしたばっかだと絶対に単行部できるだけじゃ済まないよね。
多分実体処理は不可能だと、まあ、一般の家庭だったらよっぽどだからなんかもうよっぽどなんかこう賢くて株とかで儲かってるかよっぽど悪人で、まあ、えげつない稼いでるんだったら、まあ、別種かもしれないけど普通のまあ、文字はちょっともうかなり下だけど、まあ、一般に普通に考えてみると7万6980円を支払うっていうのはまあねもう全体的のどれぐらいだろうね7万円ってねせいぜい出せても平均的にはね2万円までだと思うんだよ。で2万円を超えて3万円出せるっていうのは結構ちょっと余裕がある人かなっていうね、富裕層かなと思うんだけど7万6000円というとねもうよっぽどお金が稼いでる一人の人じゃないとこれ出せないよ。本当パソコンだもんだってパソコンっていうかまあパソコン代わりにして使うんだろうけど7万6000円これを見てる皆さんどう？このギャラクシーいいなとは思うけど7万6000円払える7万6000円買う怖くて確定ボタンを押せないよ。こうブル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 ってブルブルってだってさこれ万が一もう力がなかったらさだってグラム いくらになるのこれグラムでこれちょっとねうちはこれ無理だなこれ、まあ、どんなに魅力があってもねいやだってうち iPad をあれ3万ゴルシェン買う時もすっげえ悩んで買ったからねめっちゃめちゃ悩んで買ったよ。でもあれ買わないとポコチャができなかったんでなのでねまあお仕事の道具として割り切って買ったけど3万5、6000円いやその倍だもんな。いやこれはちょっとおじ買えないなこれはどう考えても。だせめてさここのセンス4とかエキスペリアのまあここら辺で2万円戻ってくるんだったらポイントでって考えるかもしれないけどちょっと無理だな無理だな、ね、まだこうだってもうこの OPPO Reno3A で3万9800円で2万円戻ってくるしても4万円払うわけでしょ。4万円はちょっと出せないよね。だお財布の中からね4万円とか7万6000円がなくなってそのお金が戻ってこないでよ。もう出てってんだよ。でポイントで戻ってくるけどお金で戻ってこないでよこれ。まあギャラクシー持ってる人ってだからすごいリッチマンっていうか羽振りがいいっていうかよっぽどバリバリ稼いでる頑張るマンか悪人かどっち。おじいもよく言うんだよ。車乗っててさ、だってそうじゃん、ベンツとかビームとかさ、ね、ポルシェとかフェラーリとか、それブワーンって乗ったさ、ね、ああ、もう よっぽど頭いいか悪人かどっちかだってね、いつも言うんだよ。で、運転しながら。ね、どうなんだね。まあ、そんなわけでね、りょうくん、残念ながら、2回戦目は、そういうことなんで、やめた方がいいよ。ね、やめた方がいい。ね、で、もし、行くんであれば、ね、もし、行くんであれば、よいしょ。今、ミニ持ってるわけでしょ。今、ミニも、あと、パンダだけだよ。今のうちに。やっといた方がいいよっていうのは周辺機器かなこれかなパンダかなこれねりょうくんにおすすめなのはまあこれが4月に入ってからだったら4月に入ったらの980円の日割りだと思うんだけど今だったら2980円の日割りだけどまあどうせ100円ちょっとぐらいだからねキャンペーンが終わっちゃう前に2回戦目はこれ行くべきだよ。で、これを行ってで1円でいただくねおじいと同じだよ、ね、これ
で、2回戦目で誓うか1日でやめるか、ね、どっちか、まあ、まだこれ持ってる方ならまだいいよ、ね、あこれもそうだよ、この A ターンもね、この A ターンもで、まあ、これはもうもらえないからね、これはね、うん、まあでも1万円とか2万円出してね A ターンもっていうのもね、あれだからまあこれで十分だと思うよ、これね、これで楽しいべきだね。はい、それだけで、いかがだったでしょうかね、今回はよいしょとね、はい、2回戦目の戦略ね、ギャラクシーは一発狙ったかもしれないけども、ダメです、ダメです。で、今月中に申し込もうとも、4月に入ってから申し込もうとも、2回戦目は4月に入っても最低料金は980円プラス3円からになります。あと消費税ね。で、もうお金を払う端末のポイントバックはないです、ないです、ないです、ね、で元気なおじいも、ね、このミニ1円パンダ1円はこれあの1円1円なんで、皆さんにおじいのね確定のやつ見せたけど、支払い金額は211円なんでね、あの こっちの方はポイントで払ったんでね、212円の支払いが211円なんで、もう支払いはそんだけです。1日で解約したから両方ともね、これは確定だから、お金を出して買ったものでポイントバックっていうのはおじいはもう受けられないってことなんだよ、これはね。だから楽天ハンド買っても1万9999ポイントももらえないし、ね、他のギャラクシーとか買ってもポイントが来ないっていうね、もうそういうフラグが立ってるので、だ楽天ミニを持っている、ね、りょうさんも同じです、ね、なのでこのパンダを1円で、ね、買って1日で解約してこれ持ってるのが、まあ、幸せじゃないかなと思うけどね、そんな感じです。で、元気なおじいは今後ね、じゃあどうするのっていうと、楽天のキャンペーンでまたあのこういうやつで値引きされて安く買えるものがあればそのキャンペーンには参加乗っかるけれども、たくさんお金を払って後からポイントくれるっていうのは乗っかりません。だこれ両方ともポイントが戻ってこないけども買う時に安くなってるって、そういうものしか乗っかりません。おじいはポイントが後から戻ってくるっていうのは魅力を感じないし、で、何かしらのトラップに引っかかるともらえなくなるんでね、なので、でこの日本人はみんなね、トラップに引っかかるんで、ね、であとね、欲を書くんだけどもね、欲を書いて失敗する人が多いんだけど、めちゃめちゃ多いのはね、ああ失敗した、ああ勉強代かで諦められるぐらい皆さん裕福だってこと、今ね。だからその裕福にお金が払う余裕がある人が今みんな楽天モバイルにね満額で、で、通貨として表で通貨として利用できないポイントをバックしておいてね、自分のグループの中で消費させてしまうっていうね、そういうトラップでとにかく現金を集める作戦やってるんだね、楽天はね。でおじいの場合はそのトラップにはまろうにも払えない、そんな高いスマホ買えないんで、本当無理なんでね、トラップに引っかかりようがないっていうことになります。はい、そんなわけで今回はね、りょうさんいかがだったでしょうかね。もう2回戦目はストップしておいてよ、本当ね、行かないでね、これがね、おじいはもうくれぐれも止めます、これはね。他のやつはね、あのハンドとかあっちの方のキャンペーンはね、そんなこと書いてないから、あくまでもこのスマートフォンのキャンペーンの方はこれはもう一番厳しいトラップなんで、これはね、この楽天のキャンペーンの中で一番厳しい条件の、ね、トラップがあるキャンペーンだと思ってるんで、ここには踏み込まない方がいいです。もう楽天ミニ入ってるんだからもう入ってはダメです、このトラップはね、気をつけてください。そんなわけでね、なんか安く欲しいんだったら、グーシムとかそこら辺がいいよ、本当絶対その方がいいよ、おすすめするよ、グーシムの方がいいよ、ね、で楽天回線で使いたいんだったら980円でね、回線差し替えて使ってればいいし、ね、うん、それが一番無難だと思うね。
はい、そんなわけで今回はここまでになります。皆さん参考にしてください。他の方もね、暇つぶしになった方はグッドボタン、またあの皆さんのご意見があったらね、どしどし書いてください。おじいはね、これもトラップがないかなと思ったけど、絶対これトラップあるんだよね。絶対戻ってこないので、これは危ないです、これはね。はい、そんなわけで気をつけてください。おじいでした。またね、バイバイ。